ね、煙が近く行ったでしょ。そうですね、地下ですね。今のはどっちかな。ちょっと上かなと思ったんですけど、うん。あ、いい感じですよ。いい感じいい感じ。今左。左ですか。高さはいい感じいい感じ。はい。大丈夫ですか肩。結構きついですね。下かな。どうでした？下行ったかね。ちょっと下っぽかったですね。あ、今度は左かな。ああ。最後はね、もうこれ合わせよくないんですよ。調整の。そうそう。向こう取ろうか。上ですね。下だね。難しい。難しいさじ加減が。これ終わりですね。あ、これで終わりです。終わりですねはい、お疲れ様です。